この番組はボートレース住之江の提供でお送りいたします。ボートの時間始まりました。さあということで、今日もお家の時間でございます。はい、今日はですね、なんと女子レーサー人気レーサー、なんか初登場なんですね。意外と意外ですよね。そう、もう出てると思ってた、イメージありますもんね。もう徳島支部ですけど、ボートレース住之江にはすごい携わった人なんで、住之江で働いてる時はちょろっと喋ってたんで、それを深掘りしていきたいと思います。ということで今回はこちらの選手です。どうぞ。今回のボートの時間は徳島支部の人気姉妹ボートレーサーのお姉さん西岡郁美選手がリモートで登場です。生活感あふれる姿にキュンです。さあということで、今回はもう女子レーサー、もう人気すごいね。人気すごい。今回のスペシャルゲスト西岡郁美先生です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、お願いします。かわいい。ちょっとお久しぶりじゃないですか。だいぶ久しぶりですね。何年になったのよ、デビューして、ね、何年、7年、8年とかですかね。あーすごいすごいよ。でもだって昔はこのボートレース住之江で働いてたわけですから。すごいびっくりしました。ねえ西岡さん、ね、そうですね、はい、実際働いてました、アクアコンシェルジュ。そう、実はボートレーサーになる前にアクアコンシェルジュとしてボートレース住之江で働いていたんです。出走業配ってましたもん。配ってたよね。すごい。入場本で、はい、そうよ。で、あそこにいてレーサーになろうと思ったんでしょ。高校のまあ進路選択の時に、ちょっと最初は進学だったんですけど、進学希望だったんですけど、ちょっとボートレーサーがすごいかっこいいなっていうふうに思って、で、あの選手になりたいから、あの大阪の住之江の方で働きたいっていうふうになって。それがなんで選手になりたいから住之江で働いたの。住之江の方でたまたま募集してて、で、大阪でちょっと一人暮らしとかもしてみたいなっていう、あ、そういうふうにそれやん、絶対それやん。あの受からなかったからとりあえず働こうと思って、あ、そうですね。どうせならボートに関わる仕事ってことですよね。確かに違いますよ、絶対。大阪に一人暮らしした方だけですよ。いやいやいや違うでしょ。違う違う、ボートレース以外からでしょ。違いますよね。まあ、当時付き合ってたその高校の時にずっとお付き合いしてた大阪、あの彼氏が大阪大学だったんで。それやん。しかもめっちゃ賢い。めっちゃ賢い。しかも半大生やん。半大生の付き合った。すごい。で、なんでそのまま大阪支部にならんかったん。そのそれも気になりますね。まあ半大の人と別れたとしても、まあ、徳島に帰る予定だったんですよ、もともと。あ、そうなの。もうほんと布団とテレビ床に置きっぱで、ほんと単身赴任みたいな感じだったんで。じゃあそれは違うやん。それもまた言い訳ですやん。それは半大生の彼氏の家によくいるからということでしょ。まあそうですけど、でも半年で別れたんですよ。半年で別れた。半年で別れましたね。大阪で1年間大阪で住んでたんですけど、そのうちのも秋ぐらいにはもう別れて、クリスマスとかは職場の人たちと鍋パしてました。あ、じゃあよかったよかった。よかった。じゃあよかった。ちなみに現在はどうなの、徳島での一人暮らし。もう西岡さんもおいくつなられたのよ。今27なんですけど。はい、ここもともと私が一人で住んでた家なんですけどね、あの妹が、まあ、出てきて、妹にほぼ占領されてます。西岡郁美選手の妹鳴海選手も同じくボートレーサーなんです。え、一緒に住んでんの2人で。一応まあ同じで部屋借りてるんですけど。へー、なんかもう妹のものがなんか知らぬ間に増えて、
追い出されてます私。いや追い出されてますよね。いやでもいろいろ大変でしょ、はい、兄弟レーサーもいろいろ比べられて。確かに美人姉妹って言われるのだけはちょっと勘弁してもらいたい。またもう。いや本当にもうアクアコンシェルジュの時からあの制服の着方ちょっと一人違う感じ出してたから、ね、そうなんですか。着崩してたあれ着こえてた。いや全然違いますよ、18歳とかでもめちゃくちゃかっきり着てました。18歳で写真見ましたもん。なんででも美人姉妹レーサーって言われるのいいやん、うん、普通に姉妹って言われるならまだいいんですけど、うん、つけちゃうんですよね。でもちょっとなんか美人は余分ですね。余分なの。そんな西岡郁美選手ですがプライベートでは超多趣味なんです。今何に一番ハマってんの西岡選手。今ゲームとかですかね。ゲームはゲームカメラ。カメラ、カメラとかずっと前から好きなんですけど、花の写真とか撮るのすごい好きで。花の写真撮ってんの、はい、今春なんですごい、私的には楽しい時期ですね。ちょうど花がね咲き出して花を撮りに行ってんのちゃんとこうやってカメラ7台ぐらい持ってるんですけど、レンズとかもすごいこだわりがあって、すごいで太陽の光の角度とかも重要なんですよ、うん、だから早朝か夕方が一番光が強くなるんで、すごい綺麗な写真が撮れるんですけど、それ絶対あれよ後で送ってよ、はい、あ見たいです。見たい。あ写真ですか、はい、もう番組 の途中出るからね。綺麗なのありすぎて多分番組のスタッフさんがどれピックアップしようってなるから、そっちが選んで送ってこいってそっちがもう何枚かに絞って送ってこいって。いや本当なんでまあまあな量送ろうとしてんねんな。いらんねん、そのフォルダー1個いらんねん。フォルダーでポンって少なくていいのよ、もう自分で選んで。それは生け花とかもやってんの。あーすごい素敵。そうですね、はい、趣味で花がなんかこう見えて好きなんで。なんなんもうちょっとまたこうやってあげるやん、なんかなんかすごいギャップじゃないですか。人気上げてくるやん。いやでも仕方ないですよ、それがね本当なんですよ、うん、いや本当なんですよって言うけど本当なんですよ。反対性で人気下げたった思ったのに行ったった思ったのに上げてくるやん急にまた。えお家に生け花置いてないんですか。あー今はもうカレカレの花飾ってるだけ。どういうこと。ドライフラワーとか一種類はあるんですけど、うん、ドライフラワーの花束とかもあるし。すごいな。パジャマなんですけどすいません。パジャマ、パジャマ今のもいいですよね。今のもちょっとかわいい。ドライフラワー、あすごいやん。かわいい。作ったん自分で。いやこれはお花屋さんで買いました。買ったんかい。いや買ったんかい。何の絵見せられてんの。おい、あすごい。それ自分で生けたってこと。いやこれは違います、ただ水につけてるだけ。なんやねん。いけんかい。これで何でずっと地べたやん。これこたつなんですよ。こたつなの。妹がこたつを出してくるんですよ。なんで。また片付けても出すんですよ、やつが。やつが出すん。好きなんですね。はい、だからもう私諦めてもう年中こたつです。もうこんな人気ダメよ。なんかすごい人気ダメ。こんな人気せこいやつやわ。その上の服装で下がこたつで、下パジャマっていうのでもうキュンキュンしてるもんね。そう、でこっち行ったりあっち行ったりしてる。そう。かわいい。パジャマとこたつから溢れ出る生活感のギャップにキュンです。最近はリズムはいいんですか自分の中では。こう波はすごいあるんですけど、波がある中でちょっとその波がだんだんこう上でゆらゆらし始めてる感じある。じゃあそのまま、まあ、波がないようにキープできて、もうちょっと波を上にしていければ、はい、あとプラス1点、うん、勝率上げれたら本当上の舞台とかも全然目指せれるようになってくると思うんで、うん、トレーニングとかしてるんですか。トレーニングは結構しっかりしてます。へー、はい、最近の一番これ効くよっていうトレーニング教えてくださいよ。まあもう本当なんかクランクとかしかやって。クランクどんな感じでしたっけ。このなんかこれ2分キープとか。おーいいねいいねいいね。もこもこのパジャマやないか。ほんま
や、まあ、足上げの腹筋とかじゃないですかね、家でできる感じ。それをちゃんとやってんのね。体幹、そうですね、家でできるのは体幹トレーニングとかは自分でできるなって思うんで。いやでもね、今年住之江はクイーンズクライマックスあるんですよ、はい、まあ、クライマックスメンバーで来るのが一番ですけど、もちろんシリーズも盛り上がりますし、アクアコンシェルジュ代表として年末盛り上げていただきたいんですよ。そうですね、たくさん、じゃあもう走って お金稼がんと。そうよ、あれですね、もうたくさん稼ごう、ね、頑張って稼ぎ入ってる、たくさん働きます。やっぱり住之江はちょっと走る時もちょっと気持ちは違うでしょ。住之江頑張りたいって思うんですけど、まあ、うん、多分一番苦手なんですよ。あー、そういうのがあるんです。ちょっとフライングはするし、あ、乗りにくいし、なんかもうわけわからんって。そのイメージちょっと払拭したいですね、今年は。そうですね、いいイメージにしたいですね、住之江は。ちょっと何が何でも。いや、もうぜひファンの皆様に最後一言いいですか。はい、たくさん走って働きますので、頑張ります。応援よろしくお願いします。そんな中、西岡選手、プレゼントなんか一個もらいたいんですよ。今とりあえず手袋持ってきたんですよ、うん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 、けど、なんかちょっとしょぼいかなって思って。いや、全然しょぼくないよ。え、それナルちゃん、女性向けですかね。ナルちゃんがついてるの。ついてる。あ、これ昔のナルちゃんですか。めちゃめちゃいいやん、それ。それでいいですよ。うん、あ、これでいいですか。いいです、いいです、いいです。じゃあこれにサイン書いてあって、ちょっと送らせてもらおうかな。そうですね。お願いしますね。はい。あと写真もいっぱい送ってくださいね。あ、はい。写真はたくさん送るんで。もうそっちで選んでよ。いや、もうどれも良すぎて。どれも良すぎて選べないですから。で、後から文句言うんだよ。なんであれ選んだんですか。面白いんですよ。確かに。でもそれちょっと嫌ですね。いやいや。あ、わかりました。はい。さあ、ということで、年末また住之江でお待ちしてますから。はい。はい、しっかりと。頑張ります。はい、頑張っていただきたいと思います。ということで、本日のゲスト、はい、西岡郁美選手でした。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、ありがとうございました。ということで、西岡郁美選手のサイン入りグローブと追加で用意してくれたクオカードをそれぞれ1名様にプレゼント。いや、明るかったっすね、西岡選手ね。天然の可愛さがすごいです。いやこれまた人気増えんな、ねね、天然の天然の。いや、もう許さないよ。なんで厳しい。なんでアクアコンシェルジュ上がりやから。トークショーかなんかできるようになったら。そうですね、あの制服でやってもらえるよ。ということで、今週はこの辺で。さよなら、また来週。バイバイ。次回のボタの時間は、レディスカップですから、もちろん、はい、オール女子ですよね、はい、オール女子戦。よろしくどうぞ。お願いします。ボートレース住之江では本日から G1 対抗賞競争開設66周年記念が開催中。対抗賞の特設サイトも稼働中。そして番組の各種 SNS で最新情報をチェックしよう。ウィークリー大阪支部、ご覧の選手が優勝を飾りました。そして山下奈緒選手がデビューから241走目でデビュー初勝利を飾り、水神祭を行いました。おめでとうございます。大きく回転して水面へと飛び込みました。どうぞ皆様、大きな大きな拍手をお願いいたします。ボートレース住之江から視聴者プレゼントのお知らせ。クオカードを10名様に、ペア有料席ご招待券を10組20名様にプレゼント。番組ホームページ、もしくはハガキでご応募ください。この番組はボートレース住之江の提供でお送りいたしました。